ある、いる、 있다, 行く、 가다, する、 하다, 会う、 만나다, 買う、 사다, 食べる、 먹다, 見る、 보다, 飲む、 마시다, 好む、 좋아하다, 読む、 읽다, 知る、 알다, 来る、 오다, あげる、 주다, 仕事する、 일하다, 着る、 입다, 書く使う、 쓰다, 嫌がる、 싫어하다, 通う、 다니다, 料理する、 요리하다, 待つ、 기다리다, 終わる、 끝나다, もらう、 받다, 勉強する、 공부하다, 起きる、 일어나다, 電話する、 전화하다, 学ぶ、 배우다, 歩く、 걷다, かかる、 걸리다, 寝る、 자다, 売る、 팔다, 行ってくる、 다녀오다, 助ける、 돕다, 助けてあげる、 도와주다, 尋ねる、 묻다, 尋ねてみる、 물어보다, お目にかかる、 뵙다, お願いする、 부탁하다, 案内する、 안내하다, 感謝する、 감사하다, いらっしゃる、 계시다, 差し上げる、 드리다, 助けて差し上げる、 도와드리다, 変える、 바꾸다, 送る、 보내다, 見える、 보이다, 見せてあげる、 보여주다, 失礼する、 신뢰하다, 座る、 안다, お願い差し上げる、 부탁드리다, お休みになる、 주무시다, 歓迎する、 환영하다, なる、される、 되다, 借りる、 빌리다, 切る、 자르다, 叩く、 치다, 到着する、 도착하다, 探す、 찾다, 出発する、 출발하다, 乗る、 타다, 降りる、 내리다, 始める、 시작하다, 予約する、 예약하다, 持ってくる、 가져오다, 乗り換える、 갈아타다, 描く、 그리다, 出る、 나다, 出す、 내다, 入っていく、 들어가다, 作る、 만들다, 立てる、 세우다, 登ってくる、 올라오다, 注文する、 주문하다, 遅れる、 늦다, 会う、 맞다, うまくやる、 잘하다, 出てくる、 나오다, 卒業する、 졸업하다, 押す、 찍다, 休む、 쉬다, 住む、 살다, 教える、 가르치다, 言う、 말하다, 涼しくなる、 시원해지다, 終える、 끝내다, 吹く、 불다, ショッピングする、 쇼핑하다, 履く、 신다, 運動する、 운동하다, 召し上がる、 드시다, 祝賀する、 축하하다, 入ってくる、 들어오다, 置く、 놓다, 開ける、 열다, 過ぎる、 지나다, 入れる、 넣다, 貸してあげる、 빌려주다, 使用する、 사용하다, 直す、 고치다, 似合う、 어울리다, 会話する、 이야기하다, 招待する、 초대하다, 降りていく、 내려가다, 押す、 누르다, 背負う、 매다, 呼ぶ、 부르다, 暗くなる、 어두워지다, 演奏する、 연주하다, 長引く、 오래가다, 減らす、 줄이다, 放送する、 포장하다, 生まれる、 태어나다, 釣りする、 낚시하다, 水泳する、 수영하다, 知らない、 모르다, 閉める、 닫다, 笑う、 웃다, 詰まる、 막히다, 立つ、 서다, かける、 걸다, 紹介する、 소개하다, 出ていく、 나가다, 所有する、 가지다, 回答する、 대답하다, 挟む、 끼다, 吹く、 닦다, 聞く、 듣다, 真似する、 따라하다, 離れる、 떠나다, 洗う、 씻다, 約束する、 약속하다, 挨拶する、 인사하다, 忘れる、 있다, 忘れてしまう、 잊어버리다, 注意する、 조심하다, 過ごす、
지내다, 質問する 질문하다, 別れる 헤어지다, 見物する 구경하다, 開かれる 열리다, 引っ越しする 이사하다, 集まる 모이다, 利用する 이용하다, 結婚する 결혼하다, 説明する 설명하다, したくなる 싶어지다, 幸福になる 행복해지다, 練習する 연습하다, 戻ってくる 돌아오다, 失ってしまう 잃어버리다, 申請する 신청하다, 連絡する 연락하다, 多くなる 많아지다, 良くなる 좋아지다, 贈り物する 선물하다, 遊ぶ 놀다, 登っていく 올라가다, 清掃する 청소하다, 願う 바라다, 戻っていく 돌아가다, 散策する 산책하다, 退勤する 퇴근하다, 分け合う 나누다, シャワーする 샤워하다, 移す 옮기다, 準備する 준비하다, 渡る 건너다, 上げておく 올려놓다, 持つ 들다, できない 못하다, 訪ねていく 찾아가다, したがる 싶어하다, 持っていく 가져가다, 食事する 식사하다, すまながる 미안해하다, 安くなる 싸지다, 少なくなる 적어지다, 売れる 팔리다, 考える 생각하다, 集める 모으다, 伝える 전하다, メモする 메모하다, 旅行する 여행하다, 流行する 유행하다, 歩いていく 걸어가다, 変わる 달라지다, 訪ねてみる 찾아보다, 出勤する 출근하다, 咲く 피다, 求める 구하다, 横たわる 눕다, 守る 지키다, 歩き回る 걸어다니다, 沐浴する 목욕하다. 終了。ここまで193個の単語を見ていただきました。どれも普段の会話で使う単語ばかりなので、ぜひこの動画を繰り返し見て覚えてくださいね。韓国語インストールでは50歳から勉強し始めても韓国語がマスターできるように感覚ではなく理屈からわかりやすく理解してもらえることを目指して動画を作っています。面白かった、役に立ったという方はぜひチャンネル登録と高評価お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。